さい。はい。はい。ありがとうございます。そしたら、はい。これを向こうでじゃあもしあれならやっていただいて、まあ食べるやつはすぐもう本来ならこれをやらなきゃいけないんですけどね。はい。いろいろまあでもできてるやつはあ、そうですよ。この鶏肉も。鶏肉は後で。じゃあちょっと食べながら役員会も進めていっていいですか。シャーナですよ。ポンポンじゃあ軽く食べながら役員会の続きを。串找不了的，罗线没看到。别弄差我ดีก่อนได้แล้วจนตาหนา伝統的にと思ってお皿を用意してませんけども、このままでよろしく。ありがとうございます。もうだからね、手じゃないでしょ。手で出してる。手では箸で。じゃあ伝統的にのっとって手で食べる。手で。何でも伝統的に。飲み物はいつもの作った方がいい。そこのコーヒーがいい。あ、じゃあコーラで。コーラは。じゃあコーラで。じゃあ伝統的にのっとってコーラで。さあ、ありがとうございました。今朝天田さんも一緒になってですね、今日 KCBC の新しい牧師館を見てまいりました。見れるかな？ちょっと。3階建てになってまして、これは3階の部分、2階の部分ですか。階段、まあ結構ね、広い建物です。箸とかね。